はじめました、家計物ゲーム実況チャンネルへようこそー。ということで、最初のレースはマリオサーキットスタート。さあ、まずはアイテムを獲得していきたい。オッケー、オッケー。さあ、オッケー。だが、しかしちょっとね、いや、手こずったな。さあ、オッケー。さあ、まずアイテムを獲得していく。さあ、ということでございまして、まあ、マリオサーキット、まあ、ちょっとやっていかなきゃいけない。さあ、よっしゃ、あー、マイガーディーッ、ちょっとえぐいぞ。わ、ちょっと待って待って待って、大変なことになってる。お、ちょっと待ってくれよ。オッケー。さあ、ということで、ここで3周目。さあ、まずはアイテムを獲得していかなきゃいけない。オッケー。さあ、いいやつも来い。よし、オッケー。いいんじゃないか。よし、めっちゃいいタイミングで来てくれた。よし、オッケー。オッケー。さあ、いいんじゃないか。オッケー。さあ、いいタイミングで交換した。オッケー。これはいいと思う。さあ、オッケー。当たれ。当たれ。よし、オッケー。うわーっと、あっ、惜しい、いけると思ったのに。いやー、見落としたな。はい、ということで、第2レースはヨッシーアイランドスタート。さあ、まずはアイテムを獲得していかなきゃいけません。オッケー。さあ、まず、あーっと待ってくれよ。さあ、ということで、さあ、そこからどんどん使っていかなきゃいけないよね。オッケー。さあ、使っていこう。よし、オッケー。よし、来た。オッケー、いいんじゃないか。よし、オッケー。さあ、ということで、新コースね、徐々に慣らしていきましょう。お、赤い、あ、なんか赤いレールがあるよ。あ、これもしかして、だからあんなところに花みたいなやつがあったのか。なるほど、これは知らんかったな。オッケー。うわー、マジか、ちょっとやらかした。さあ、まずやっていかなきゃいけない。よし、流して、オッケー、投げて、オッケー、いいんじゃないか。オッケー、めっちゃいいぞ。さあね、どこで使う、ここで使う。よし、さあ、アイテムが来てくれたらいいんですが、まあちょっとまあ来なさそうですね。オッケー、オッケー、いいんじゃないか。さあ、いい交換だ。オッケー、めっちゃいい。オッケー、さあ行くぞ。さあ、どこで使うかっつうことを考えなきゃいけんだな。さあ、どこで使うか。よし、オッケー。さあ、これ使う。よし、オッケー。サンダーが降ってくれたら嬉しい。嬉しい。よし、オッケー。もう一回だ。もうワンチャンスある。ワンモーチャンス。よし、来た。よし、いけるぞ。これいけるぞ。ヘマをしない。オッケー。さあ、いいぞ。オッケー。いけんじゃないか。よし、オッケー。オッケー。いけるぞ。いける。いける。オッケー。さあ、オッケー、いいんじゃないか。オッケー、いいぞ。さあ、あとはもう防御できれば、オッケー。オッケー。よし、あぶな、危ない。よし、オッケー。さあ、1位 いけるぞ。1位行こう。1位いける。いけるぞ。いけるぞ。よっしゃー、1位、やったー。はい、ということで、第3レースはシンガポールスプラッシュのミラー。わー、ただミラーでやったことねえから、正直、あれなんだよな。やるしかねえか。
がとう。さあまずはアイテムを使っていかなきゃいけない。さあちょっとここはちょっとまず防御を固めるところからね。あ、やべ、変なのが入った。うわちょっと待って、うわ練習不足が出てんな。さあということで、まあちょっとこういうところで今回のプレイヤーネーム発表参ります。プレイヤーネームは、ヤギくんかっこいいでございます。ヤギユウセイさん、僕ね久しぶりに、あー待ってください、ヤギユウセイさんって俺知らなかったんですよ。ファンタスティックスっていうエグザイル系のメンバーだったの知らなくて、でその人がもうバカ野郎のキスっていうので初めて見たんですね。あ、そしてやり直したいファーストキス、そこから見まして、でそれでもうめっちゃヤギさんかっこいいなと思いながらすごい見てたんですよ。であとね、歌もね一曲だけ聞いたの、サマーバイクっていうやつだったんですけど、マジでかっこよかったヤギくん。いや僕もちょっとそういう人に憧れる存在になりたいっすねと思いながら、歌も上手くなりたいしということでね、いや頑張ってきますということでございまして、美しい彼にも注目ですし、なんか新ドラマ枠のね、新ドラマ枠にも出るみたいなんで、そこにも注目していきたいところです。さあそのためにも頑張んなきゃいけない。いやーちょっと待って、お前はちょっとまだ来ないほしい。よし今2だ、よし今なら当てても大丈夫だ。オッケー、そこ生かしていこうぜ。オッケーオッケーオッケー、いいんじゃないか。オッケー、めっちゃいいぞ。うわーちょっと待って、これちょっとミスったんじゃないか。いやーこれちょっとミスリードだ。オッケー、ちょっとミスリードだ。うわちょっと待って、やばい、やば、激やば、ちょっと待って、うわーちょっと救いのアイテムがやばい、激やばだぞ、救いのアイテムが、うわ調子に乗りすぎて、うわーまた泥塗っちゃったじゃん、もう何してんねん俺。いやーめっちゃかっこ悪、さっきまでのプレイなんだったん、かっこ悪。はい、ということで第4レースはキノコリッチウェイ。さあ取り返していくスタート。さあまずはアイテムを獲得していかなければならない。よし OK、 アイテムを獲得していく。うわーちょっと待って、アイテムがえぐい。さあということでまずはアイテムをどんどん獲得していかなきゃいけない。よし OK、 よしここでよいしょ。うわーちょっと待って、飛距離が足りず、いやだがアイテムの近くだが相手に取られる可能性があるとなるとちょっときつい。だが取れた、 OK、 いいね、オッケー、行こう、ヒューゴー、ヒューゴー、ヒューゴー、オッケー、よし、オッケー、いけんじゃねえか。さあ、まずはもう一個防御が欲しいな、もう一個防御が欲しい。よし、オッケー、アイテムは何だ、アイテムは何かによるな。オッケー、そんなに気にしなくていいから、よし、もう一個来た、赤ゴーラ、いやー投げたいが、まだ投げなくていいか。よし OK、 さあ OK、 さあ3周目、さあここからが重要となってきます。 OK、 さあまず相手が、やられまして、よし OK、 あーだがちょっとそのチャンスを生かせなかった。いやーもうちょっと下を広げたい。 OK、 さああそこのアイテムで結構決まるぞ。 OK、 いいぞ。いやーちょっと待って、緑が3つある、あれ投げんの待ってからでしょ。よっしゃ、俺はちょっと今防御だね。うわちょっと待って、
オッケー、よし。あー、ちょっと間に合わなかった。ミスった。まあだけど、さっきのは取り返せたと思う。